デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まずはじめに、バッテリー交換に必要な工具を用意しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、そしてピンセットです。これらの工具が揃ったら、作業を始めます。1、ノートパソコンを電源から切り、すべてのケーブルを外します。2、裏面のネジをすべて外します。プラスドライバーを使用して、ネジを慎重に取り外してください。ネジは小さいので、紛失しないように注意が必要です。3、裏カバーを外したら、内部の清掃を行います。ホコリや汚れがバッテリーの性能に影響を与える可能性があるため、柔らかいブラシやエアダスターを使って内部をきれいにしましょう。次に、古いバッテリーを取り外します。4、バッテリーを固定しているネジを外します。トルクスドライバーを使って、しっかりとネジを外してください。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門家が作業をサポートします。5、バッテリーを取り外したら、新しいバッテリーを用意します。新しいバッテリーを取り付ける前に、端子が正しい位置にあることを確認してください。6、新しいバッテリーを所定の位置に押し込み、ネジでしっかりと固定します。これでバッテリーの取り付けは完了です。最後に、裏カバーを元に戻し、すべてのネジを締めます。作業が完了したら、ノートパソコンを起動して新しいバッテリーが正常に動作しているか確認しましょう。もしこの作業が面倒であれば、修理前の見積もり提供を行っているサービスもありますので、ぜひご利用ください。電話不要、移動不要で、ご自宅での集荷と配達が可能です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。